まあ、前の経過よりも今当面起こったこと、じゃあ上はカットいたしましょう。はい、どうぞ、はい、お願いします。はい、早く出せってことですか。じゃあ上を取りまして、本日11時1分すいません、3号機原子炉建屋で、サイド大きな、まあこれ大きサイドはいらないですね、大きな音が発生し、発煙が発生しました。要はさ、1号機を3号機に変えただけだって言うんでしょ。それで、水素爆発かどうか分かんないけど、もう国がなんかホワインが水素爆発って言ってるから、もういいんじゃないの、この水素爆発で、はい、可能性ということで、はい、それで水蒸気って前も言ったんですけど、はい、とりあえず装備されてる方でレバリお願いしたいと思うんですけども、あ、これはさ、ホワインがさ、さっきテレビで水素爆発って言ってたけど、水素爆発でホワインのやつは言ってたと思うんだけど、ちょっと誇張した方がいいと思うよ、はい、じゃあ水素爆発だけで絞ってよろしいですか。もうすでに官邸も水素爆発って言葉使ってるから、それに合わせた方がいいんじゃないですかね。はい、いかがでしょうか。はい、あの、いいです、これでいいから、はい、もうスピード、ゴーサインです。スピードショー部長、今の段階でも水素爆発下で行ってもいいかっていうことですね。あと官邸とホワインに入れて、あれ、格納容器の健全性が保たれてるっていうくだりはいらないんですか。確認中です、はい、そうそう、それ、あと負傷者というか、負傷者はまだ集約できておりません。集約できたっていうか、いや、負傷者が出てる模様と、負傷者が出てる模様、第一情報として入れた方がいいですよ。